はい、まず冒頭発言があります。北朝鮮の特別調査委員会による調査については、北京の大使館ルートで働きかけを行ってきたところでありますが、今般先方よりすべての日本人に関する包括的調査を誠実に行ってきているが、今しばらく時間がかかる旨連絡がありました。政府としては遺憾ではありますが、北朝鮮からの具体的な動きを早急に引き出すべく働きかけを強化することとし、総理から私と山谷拉致問題担当大臣に対してその旨の指示がありました。そのような働きかけの結果も見極めつつ、日本政府としての今後の対応を判断してまいります。私から以上です。テレビ東京です。はい、その、時間がかかるというのはいつ頃、どのようなルートで日本政府に戻らされたでしょうか。特別調査委員会の調査については大使館ルートを通じてやり取りをしてきました。そしてご指摘の点、向こうの発言はそのやり取りの中で昨晩連絡がありました。この点に関して総理から何かありましたか。先ほど申し上げましたが、今しばらく時間がかかる旨連絡があったことは遺憾であると思っておりますが、具体的な動きを早急に引き出すべく働きかけを強化しなければなりません。その働きかけの強化について総理から私と山谷大臣に対して指示が閣議の後あったということです。調査結果を報告する時期については、延長する幅についてはどのようなご所見でしょうか。まずですね、この、調査について、日朝間で合意された具体的な期限があるわけではないとは思っておりますが、ただ、調査開始から1年たった今も拉致被害者の帰国が実現していない、このことについては遺憾に思っております。そして、今回北朝鮮側から連絡があったわけですが、この早急 に具体的な動きを引き出すために働きかけ強化しなければならないと考えているところです。大臣としましては、この今日朝間 の拉致問題に関しては少し後退したというような印象をお持ちでしょうか、今回の件に関して。引き続き北朝鮮側とはやり取りを続けております。ただ今現在調査結果が通報されていないことは遺憾であります。ぜひ総理の指示に従って働きかけは強化していきたいと考えます。各社さんどうぞ。大臣、はい、読売新聞中田です。はい、北朝鮮に対する、はい、制裁圧力を強化すべきだという声が上がっていますけれども、はい、政府としてどのような考えを持っていらっしゃいますか。政府としましては、従来から、北朝鮮側から前向きな、そして具体的なこの行動を引き出すためには何が最も効果的なのか、こういった観点から普段の検討を続けてきました。こうした検討は引き続き続けていかなければならないと思います。そして今回の連絡、その北朝鮮側から調査は誠実に行っているが今しばらく時間がかかる、こういった連絡がありましたので、これを踏まえてですね、我が国として働きかけを強化していく、こうしたことを確認した次第です。大臣、はい、テレビ朝日です。はい、その今しばらく時間がかかる理由ですとか現在の進捗状況について確認するために局長級協議等を開催されるお考えはありますでしょうか。ですね、先ほど申し上げましたように、北朝鮮側から今しばらく時間がかかる旨連絡がありましたのは、昨晩であります。その連絡を踏まえて、働きかけを強化するしていかなければならないと考えていますが、その上での対応行動については、まだ今の時点ではまだ決まっておりません。働きかけを行った
まあ、その結果等も踏まえながらですね、具体的な対応は考えていかなければならないと考えます。北朝鮮側から今しばらくっていう、連絡が来ている理由、その今しばらくの理由っていうのは何かもう少しあるでしょうか。ですね、北朝鮮側とはやり取り、北 大使館ルート等を進めましてやり取りは続けてきております。まあ、その中で、まあ、昨晩、まあ、そういご指摘の連絡を受けたわけですが、それ以上詳細につきましては今の時点では控えたいと思います。国会いますのでよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。